昔の私は軟弱で愚かでした。でもそのうち当時を懐かしく思う日が来るということも今はわかります。この水着いかがですか？あなたがここに来るのを待ちながら私が自分で選びました。この前のようにリベットに購入を任せたらどんなことが起こるかわかりませんから。私たちは無知な者たちの道しるべになる。禁忌を破った代償は安くありません。砕けなさい。もう少し頑張ってごらんなさい。世界と共に凍りつきなさい、永遠に。凍りなさい、世界よ。屈辱ですわ。いいでしょう、忘れられない思い出にしてあげますわ。私の忍耐力を試すつもりですか？暑さを忘れさせてあげましょう。あがいてみなさい。思い出とともに凍りつきなさい、永遠に。私の思い出を汚した代償です。夢はここまでですわ。